何何？ちっちゃいドラえもんいますよ。ちっちゃいドラえもん。Hello， 大家好，我是穗哥。现在日本夏天，说到日本的夏天，就是要来放烟火。然后我今天决定要去放烟火，但是一个人实在太寂寞了，我就请了我们公司的可爱的小妹妹西野ちゃん、西野ちゃん。こんにちは。こんばんは。西野です。よろしくお願いします。今日は一緒に花火しますけど、まずはこれです。皆さん見て。这我是在日本的便利商店找到。日本のコンビニで見つけた。びっくりして。台湾ってさ、コンビニで花火買えないんですよ。そうなんですか？普通に買えると思ってました。買えないんですか？なんか危ないから。そんなことないですよ。も可愛いキャラクターの。いいですよ。今日は2人で一緒に花火しましょう。楽しみです。行きましょう。なんかチャリのキーした。如果你想要玩其他更多种类烟火的话，推荐唐吉诃德，我们也实际去看了哟。ちょうどめっちゃ種類が多いです。ね、めっちゃある。なんかちょっと面白いのなんかちょっと見つけましょうか。わかりました。探しましょう。半々に。私こっち見よう。大家快来看看看一看，真的超多的耶！这个应该是那种手拿那种，它就细细长长的。你看，140根在里面呢，好多种类在里面哦。你看那个，他说是有味道，是咖喱的味道。你知道玩了之后有咖喱的味道哎，这是怎样啊？它有点像仙女棒那种感觉吧？没有玩过我也不知道哎。你看还有那个。哈密瓜、汽水，然后草莓，还有巧克力味道的烟火，好快啊！但感觉很有趣。西野ちゃん何か面白いもの見つけた？私はこれが気になります。これなんだろう？これなんかパラシュートが空に打ち上がる花火が。面白いね。ね、楽しそうですよね。它是你中午的时候可以放烟火，然后它上面会有那个很降落伞那样子，会一个一个掉下来。これなんだろうね。これちょっと気になりますよね。やってみたいですね。ね、これ面白そうです。そうそう。他何か？超すごい。超すごい。超が次々飛び回る。こんなんどんなんかわかんないからちょっと。稍微抬头看一下，发现上有超大的。なんか段ボールに入った花火。何個ぐらい入ってるんですか？なんか全部入ってるってこと？こっちはもっと入ってる。うわ、やばで、5991円。安いんか高いんか。安いのわかんない大家要不要跟我们一起放烟火呢？皆さんも一緒に花火しませんか？现在呢，我们已经来到就是电川，大阪电川。我就是因为日本在放烟火的时候是有限制，有些地方可以放，有些地方不能放。网上查之后，電川是 OK 的。なんかネットで調べたら、日本で花火で適当にやらなダメで、ネットで調べたらやっぱり淀川は OK ですって。そうなんですね。でもやっぱりなんかボーンのやつはダメ。危ないですよね。なんかそう，那个很大那一种还是不行哦。所以我们今天是玩手的，应该是 OK。淀川いいね。いいね。夜景めっちゃ綺麗ですよ。本当だ。ね、スカイビルも見える。哦，超漂亮的那个两个那就是那个蓝天大厦，梅田蓝天大厦。観覧車どこ？観覧車そこだ。あれヘップ？ヘップですかね。どこの？観覧車が見えますね。ちょっと観覧車遠遠的地方还有一个摩天轮也看得到。水を用意しました。はい。花火は絶対必要。安全のため。開けましょう。やったー。何か入ってるかな？結構入ってそう。有超多的耶！你看有这么多种。魔法的眼镜。用这个眼镜看，可以烟火中可以看到哆啦 A 梦。すごい。面白そうこれ。楽しみ。これ最後にしよう。最後にしよう。最後にします。最後の楽しみ。我们最后来玩这个，放到最后。我们先玩这个。西野ちゃんでさ、夏の時やっぱり花火よく小さい頃とかはすごいよくしました。誰とやばい家族と
あと幼稚園の時の友達とかと浴衣とか着たりしてあ、いいな、よかったやりました。やっぱりか、いいな。夏を感じますね。台湾とかも花火普段あんまりしない。そうなんです旧か。暦新年の時にやるけど、ってことは年始1月とかそうそう、旧暦新年の時にそういうなんかバカバーンのやつね。派手なそうそう、派手なやつ。こういうのは本当夏しか日本はやらないかそう、もしれないね。面白いとつけますね。いくよ。风太大了点，我点不着。体で守って体で体で。跟着强风战斗了9/30，天色逐渐变暗，终于，那个瞬间到来了。あー、出た出た。やっと成功した。やっと成功した。なんか真的すごい感動。终于成功了。耶！我们大概试了快要30分钟以上吧。好きなに。接下来玩这个キラパチくん。やったことあるこれ？いや、やったことないです。そんなんなんかすごく気になります。ありがとうございます。キラパチくん。やった。やったなんか大きい線香花火みたいですね。ねえ。ねそうこれはちょっと台湾のちょっと似てる。跟我们仙女棒很像，它比较小只一点。これは似ちゃうんだ。緑。ね綺麗ですね。え。終わっちゃう。終わっちゃった。終わっちゃった。終わっちゃった。よじゃあ水の中に入れましょいしょ。イエーイ。う。もう疲れたわ。もう最後ドラえもんだけにしましょう。ドラえもんしましょうか。うん。とか気をつけてね。隣に。あ、私。メガネあった？待って。ドラえもんちっちゃい何？ドラえもん。ちっちゃいドラえもんいますよ。ちっちゃいドラえもん。なんかいった。なんかいっぱいちっちゃいドラえもんが。なんか。いなくなった。待って、カメラ見てない。ちょっと待って。还没看到，我们再又给大家看一下。大家有看到哆啦 A 梦吗？一瞬なんか見えたぞ。大家有看到哆啦 A 梦吗？哆啦 A 梦出现啦！あ、でもこれ光ってるものが全部ドラえもん。マジで？ちょっと待って。花火じゃなくてもいいってこと？真的，只要亮亮全部哆啦 A 梦。花火じゃなくてもいいってこと？マッチがもうじゃあカメラマンもこれで光ってるんで全部哆啦 A 梦だし，好像只要亮的地方全部都是哆啦 A 梦，那我们何必一定要用那个烟火呢？超哆啦 A 梦。结果只要有亮光的地方，全部都是哆啦 A 梦。綺麗な夜景が全部ドラえもん夜景。さっきめっちゃなんか苦労して何のため